今日はロイヤルカリビアンのマジェスティ・オブ・ザ・シーズというクルーズ旅行で、ココケイという島に来ています。また船上ライフの方は次違うレポートでまたご紹介していきたいと思うんですけれども、今日はこのココケイのすごい綺麗な海と楽しいバーベキューを紹介していきたいと思っています。午前中の島行きの便と夕方のクルーズ船に戻る便は人が集中しやすいので、アクティビティやスパの予約がある方は時間に余裕を持ってくださいね。ココケイのビーチは本当に海が綺麗です。透明度もすごくて、このビーチで思い思いに皆さんで過ごしています。クルーズシップで来ている人たちが中心にいるので、すごくプライベート感も高いビーチでもたくさんの人でにぎわっています。ランチはこんな感じでビュッフェで食べられるようになっています。ジュースとかもたくさんあります。焼きたてのお肉がとても美味しそうで、ついついお肉ばかりになってしまいました。ハンバーガーも自分で作れてとても楽しかったです。そして何より綺麗なビーチでのランチ、最高でした。ココケイのレポートいかがでしたでしょうか。動画作りも初めてで難しかったのですが、少しでも旅行に行きたいなと思ってもらえたら嬉しいです。この動画が楽しかったと思っていただけましたらいいねを押してください。それではまたね。